吉田さん、児童会長だったんですね。すごいですね。で、しかもいじめられてましたか。いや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 、困ったもんですね。実はね、私もいじめられてたんですよ。相当ないじめにあってました。なんてこと言っても誰も信じないですね。そうですよ。私がいじめられてるわけないじゃないですか。こんなね、私小学校の時からバカでかい体してましたしね。腕っぷしは強かったですしね。で、声はでかいしね。誰も私をいじめようなんて思わないんですよね。どっちかって言ったら、なんかこういざかざが起きたら、お久保助けてくれよみたいな感じでしたよね。見た目でこれなんですよ見た目と勢いですよね、うん、まあそんな感じでね、人は結構見た目に左右されたりとか肩書きに左右されたりとかねするもんなんですよ。だからそれ使えばいいんじゃないかなと思います。あのログを使うってのはそういうことなんですよ。で、私はね、これから子供が生まれます。今年の10月31日が予定日なんですけども、子供生まれるわけなんですよ。じゃあ子供にいじめられないための秘訣を教えるとしたらなぜかって言ったら、何かって言ったら体を鍛えてむちゃくちゃ強くなること、それから一人ぼっちが楽しいと思えるような精神状態を持っていくこと、誰とも組まなくても大丈夫だっていう状態ですよね。誰かに嫌われたらダメだっていう風な先入観がもう邪魔なんですよ。集団の中の一人でいないとダメっていう風な考え方がもうすでにいじめをね助長するんだと私は思うんですよね。いや、一人ぼっちいいじゃないかと。だって小学校なり中学校なり行くでしょ、一人ぼっちでしょ、うん、なんか嫌な目に遭うでしょ、うん、だったらどうしたって話ですよね。じゃあ嫌な目に遭ってどうしようもないんだったら、あ、ちょっとフランスの学校行こうぜみたいなね、ちょっと旅行かてらさ3年ぐらい行ってみようぜみたいなね、そんなノリでお父さんいればいいかなと思いますし、まあ、フランスに行かないまでも、いや隣の学校行ったらどうみたいな感じでねやったりとか、うん、いじめられたらちょっとぶん殴っていいこと聞かせろみたいなことを私だったら言うかもしれないですね。いや、私はね、なんかここでちょっと過激な意見になりますけども、小学校中学校では結構ね暴力が容認されてるところがあると思うんですよね。だったらいじめられたらげんこつの一発でね解決できるんじゃないかなぐらいのことを思ってるんですよ。もちろんこれをまたね、そんななんていう教育するのみたいになると思いますよ。なると思いますけども、でもなんですかね、拳を使わないいじめっていうかね、暴力の方が人を死に追いやったりするわけですよ。でも嫌なことを言うわけでもなくね、なんかノートに落書きをして破ったりするわけでもなく、精神的に全く追い詰めなくって、げんこつバカーンとやって終わりの方が結構ね人はタフになるんじゃないかなと思いますよね。まあ、私の好きな言葉で、殴って何が悪いっていうのがあるんですよ。殴って何が悪い、殴られもせずに一人前になったやつがいるかっていうのはね、うん、今のこの時代では言ってはいけない言葉かもしれませんけども、私は心の中にいつもそう考えてます。社会に出るといろんなところで殴られます。拳で殴られるんじゃないですよ。もっと強力な人生という重いパンチで殴られるんですよ。出社したくないな、あの人に会いたくないな、この上司やだな、こんな部下やだな、満員電車やだな、と稼げないな、お金がないな、税金が高いな、全部これ暴力じゃない最大級のパンチですよ。よくそういうのに耐えていけるなと思いますよ。それに比べたらあざができるぐらいのげんこつがね毎日できた方がどんだけスッキリして楽かってことですよ。だからといって暴力をしろっていうふうなことを言ってるわけじゃないですよ。私はいつも思いますけども、ちょっといじめの話が長くなりましたけども、それをいじめだと感じない精神状態、一人ぼっちが楽しいと思える状態、うん、だから集団の一部でいることが絶対条件だっていう、もう前提条件を早くなくしていくこと、それから見た目に強そうに見えてとてもじゃないけどあいついじめたらどんな報復が来るか分かんねえなみたいなアメリカ魂を持っていればいいんじゃないかなと思うんですよ。要するにね、人っていうのは本当先入観なんですよ。あいついじめたくなるなっていうふうに思われたらまずダメなんですよね。だから私が心配するのは、私の子供がなんか格好の目標を見つけて人をいじめないかなというところなんですよね。そっちの方が心配ですね。私はね、いじめられた分にはね対処法は山ほどあるんですよ。全然そんなのはへっちゃらぐらいあるんですよ。でもいじめた方になるっていうのはね、人の加害者になるっていうのは申し訳なすぎてね、あかんですね。はい。で、学校というものはそういうふうな小さなコミュニティでたくさんのことを勉強できる場だと思います。学校でうまくいかない人は社会に出たらもっとうまくいかないっていうふうに私はね結構感じるところがあって、やっぱ学校の中で一定の支配権を持つとか一定の影響力を持つってことのトレーニングをしてですね、集団の中の一人でいるんじゃなくて一人が集団を率いていくって、そんなね、統率力を持ってもいいんじゃないかなと思います。もちろんですね、これねいろんな側面があります。
表の番長として児童会長生徒会長になるのも一つの方法ですよ。でも生徒会とかなんとか関係なく、まあ、裏でね、この学校という組織を操るような、まあ、昔でいう番長みたいなのもあると思いますし、学力で全体引っ張っていくとか、親の権力で理事長とかになってね、親がうちの父さん理事長なんだよね、うちの会何学校にはものすごく寄付金を出してるんで僕に切られたら大変だよみたいな、そんなのでもいいと思うんですよ。そういう風な支配権でもね。だからどんな支配でも支配は支配なんですよ。最も損をするのが集団の中の一人で居続けることなんですよね。特に何かことを起こそうとする人、ビジネスで成功しようとする人はこの気概が大事で、あれみんなと一緒になってるじゃん、やばいなと思わないといけないんですよ。みんなと一緒になってること安心しちゃダメなんですよ。でなんかね、情報発信しようとするのに、私はっきり言いますけども、顔出しに抵抗があるとかいうレベルだったらもうねやめた方がいいですよ。そんな人は顔出しをできない、自分のことがねもう表にですねこそこそ隠れながら金だけこうやって集めようみたいな根性は私はそんなにね支援できないですよね。もちろん顔を出さずになんか情報発信して稼ぐ方法ありますよ。私はそれを使ってますから、 YouTube でね、 YouTube の収入源の一つになってますから。それはただ顔を出さないんだったら徹底的に隠しますね。それは私はその顔出ししないブランディングを誰かに教わったわけじゃないんで、誰か師匠がいたらね、いや誰も知らないけども久保さんの師匠はそれを知ってますねみたいになりますけども、そういうのもないですから。教わったことの中で匿名をやってるわけではないんですよ。私はもう何人に聞かれても、いや教えてくださいと言われても全く教えないですね。自分の家族にも教えてないです。どれが私のアカウントなのか、その片鱗すら言わないです。どんなジャンルなのかも言わないです。アカウント名の一文字も言わないですね。でこのぐらい匿名ができるんだったらいいと思いますけども、匿名を押し続けるんだったら今度はコンテンツ販売できないですよね。匿名で稼ぐ方法ですよっていうことが今度は使えなくなりますね。で信用されないんですよ、完全に。これ何、この話今回の最後にしますね。匿名で YouTube を作ってます、そしてその YouTube で100万円稼いでますっていう人は山ほど出るんですよ、山ほどね。で私がそこに話を聞きに行った時に、あそうなんですか、じゃあその YouTube 教材欲しいんでちょっとね見してくださいって言ったら見してくれないんですよ。おかしいやろと。 YouTube って見れば見るほど再生数上がって得じゃないですか。だから今私に今この時点でね URL を教えてくれたらもっといいじゃないですか。しかも私拡散力ありますよと。なんで教えてくれないんですかって、そのあなたの100万円稼いでるとされてる YouTube を見ないと本当に稼いでるかどうか私評価できないじゃないですか。例えば再生数、チャンネル登録者数、動画のクオリティ、音楽、いろんなそういう要素がありますよね。私判断できますから見せてくださいと。それでこれはすごいなと思ったら買いますからって言ってもね、いやいや見せられないですとか言うんですよ。なんじゃこれやと思って、その人は嘘だと思いましたね、私はね。という感じで匿名性を売りにして YouTube で稼がそうと思ったらなかなかね信用されないんですよ。だから匿名でやるんだったらYouTube で稼ぐ方法を誰にも教えないぐらいのね、そんな感じになっちゃうのかなと思いますけども、いかがですかね。なんか話が2点3点しましたけども、言いたいことは何かっていうとね、学校が無駄だと思うやつは学校を無駄にしてるんですよ。私は学校っていう資源はねむちゃくちゃ使えると思いますよ。今でも使えると思いますよ。学校なんてほとんど授業なんてほとんど出なかった私が学校むちゃくちゃ使えるなと今思ってるんですよ例えばどこどこの学校に行っていましたっていう共通項でくくることもできます。私はね今同窓会にむちゃくちゃ呼ばれてるんですよ。私学校 の生徒さん同級生誰もわかんないですよ。誰もわかんないけども社会に出て、まあ、ある意味ね一山当てたっていうところでうちの同窓会に来てくださいってなるんですよ、だからこれもログを使ったってことですよね。ひどい時にはですね私が覚えてないのか3日くらいしか入ってない体験入部した部活のそのね当時の部長とか顧問から、いやそのあなたは卓球好きだったしよって言われるんですよ。あ卓球そういえば3日ぐらい体験で行ったなみたいなね、いやそれをログだと思われるんだったら使ってもらいましょうって感じですよね。すごい得ですよね。だからねなんか転校100回ぐらい繰り返したら最強なんじゃないかなと思っちゃいますけどね。どうでしょうかね、それでは失礼します。